はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、かなり久々になりますけれども、今更マントルデビューガチャまたね駆け込みで引いていきたいと思います。まあ、ちょっとねだいぶ間が空いてしまったんですけれども、まあ、これはねラジオでもちょっと、お話はしたんですけど、なかなか時間が取れないっていうのと、あと北斗高校はちょっと自分捨てたんで、北斗ガチャとかもね全く引いてなかったです。なので北斗高校関連はもう全く動画が上がってないんですけれども、マントル高校が実装されたので、ここからねまたちょっと復活してやっていきたいと思います。で北斗ガチャをね全く引いてなかったので、まあ、ちょっとばっかし石には、余裕が、できまして、で今回このマントルデビューガチャですね、80連目でねバナー PSR というのが出る形になっておりますので、今回はバナー PSR が出る80連引いていきたいと思います。でマントル高校もねもう実装された当時はパワープロアプリやってなかったので全くわかんないです、キャラクターも。で一応ねワンダーとかから話聞いている限りはやっぱり同上の PSR がめちゃくちゃ強いというようなことを聞いておりますので、まあここでね同 N の PSR50 が作れるかって言われたら絶対無理なんだけど、まあバナー PSR のところで同 N くんが出てくれると嬉しいかな。他の3人に関してはね全く分かんないです本当に。まあそんなところで、ガチャの方を早速引いていきたいと思います。80連ってでも相当だよね。とりあえず10連目、ここは SR、 全部 SR 以上はとりあえず確保されてんのかな、されてそうだね。じゃあ10連目いきます。まあ、ただね高校キャラっていうのは基本的には常設で入ってるので、まあ、エビリ高校のキャラクターとかでもそうですけれども、そこがねまだ救いのところ、チケットから出る可能性があるんで、ひじりちゃんとかなんかすげえ、あ最初の方のキャラばっかだなって思ったら、あーなんかいや一応いやいや一応なんかみんな出てるぞ、だいぶ出てた、後半全部だな1、2、3、4、5、6枚、まあ 38% 超えって書いてあったからね。まあ、ここで80連引いてどこまで同栄くんが出るかっていうところですよね。ここはバナーの SR、なんかそのゴブリンみたいなやつ、もう金徳が2つ取れるらしいですけど、どうだろうね、なんか1個勝負師っぽいんで、ちょっと重いよねやっぱり勝負師は。これなんだ、何ちゃんだ、わかんねえ、そもそも名前がわかんねえ。彼女キャラっていうのもねなかなか差別化が難しいところだよね。基本だってデートで経験点が高いかどうかっていうようなところじゃないですか。あと金徳が何か、これなんて読むのこれ、土村戸村わかんないっすマジでキャラクターわかんねえけど、一応彼女キャラが出ましたと。でマントルはね一応ガチャ引いているんですけど、今引く前に何回かはやったけど、ちょっとシステムが複雑でねまだ全然研究段階なんで、まあ、動画にできるほどの質はないんで、てか1枚ずつしか入ってねえな、なんか普通の SR がしょぼいんだけど今さら怒りくん。でもなんかアプリの方一応ねなんかちょろちょろちょろっとだけなんていうのネットの方では見てるんですけど、また怒り守くんのなんか別バージョンが登場しましたよね。まあ、それ用にいずれ来るであろうものを取っておくか。でここは40連目でバナーの SR、今のところ1枚ずつしか入ってないし PSR も来てないからまるっきり1枚だな。これこいつはゴブリンか、ゴブリンコツはなんか良さそうだよね。投手作ってる時になんか打撃のあれやったんですけど、パワーヒッターとか打球伸びとかなんかそういうのだけっぽい、そうでもない、あでも対左は珍しいね。キャッチャーも持ってるのか、送球も持ってるんでコツは悪くなさそう短期なんだゴブリンと、なるほどね。で一応ねここの60連目のところになると
選択権もらえるんで、最悪そこで同盟をゲットするということはできる。もう一人のなんかちょっとナルシストっぽいやつ、もう分かる気が。本当に1個しか入ってねえな。あ、懐かしい、クラヤさん。この子もなんかシラス強化とか来て、なんか別バージョンとか来ないのかね。キャラ的には結構好き、シラスで使えるから。じゃあ60連目、マントルの選択権がおまけでついてる上に SR も確定してますと。だって80連やってさ、 SR8 個とか悲しくない？いや本当にそうなるぞこれ。まあ、最後は PSR だけどさ。あ、なごみちゃん、なごみちゃんはね、あの強化円卓でマジで使えるんで。でしかもなごみちゃんは俺 PSR 持ってるんで、次のね強化円卓が来るまでにそこら辺のキャラクターね、鍛えておきたいんですよね。 SR 選択権、これはもう同盟一択だよね。全くマントルキャラが揃わないな。で70連目、ここもバナーか。あ、一気に入ってきたな。そういうもんなのか。なんか同盟以外が出るっていうね。でまあ SR で取れば、選択権で取れば、今さらこれどうしようかな。きらめきに変えようかな。ジャスミン小高もね、ちょっともう今さら感はあるしね。そのジャスミン小高に突っ込むかっていう選択肢もあるんだけど、だったらもうなんかきらめきに変えちゃった方がいいよね。でちなみに同盟の35でどうなの。だったらもう同盟借りるしかないよね。でここで80連目、虹が来てキラーンが来て、どなたが来るか。2つ、ゴブリン、まあ、4分の1だからね、そりゃ来ないよっていう。あ、また土村さんが来た。まあそんなわけで、一応80連回して PSR はゴブリンくんで、まあそらね、同盟くんはちょっとお借りするような形で、マントルがね少し形になってきたら、まあ、動画の方を、やっていきたいと思います。まあ、とりあえずもし同盟自前で使うとしたら、もう選択権で取って35で使うしかないんで、どうなんだろうね。やっぱりちょっと火力不足なイメージはあるけど、まあちょっとそんなところでしたというところで、今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。